F1 女子代表は前回に引き続きウェザーニュースキャスターの大島璃乃さん。私 F1 の F はフェラーリの F だと小さい時思ってたんですよ。まあでもそれぐらいのね。いや本当にそれくらいフォーミュラよりフェラーリっていう言葉の方が多分皆さん知るタイミングも早いですし、うんうん、車のメーカーでも特にやっぱり有名じゃないですか。なのでやっぱり強い印象はあるんですけれども、うん、今も強いとは思うんですけれども、うん、なんかそれに結果が伴ってこない感じがすっごいもやもやしませんか。いやそれはずっともやもやしてますよ、ね、開発どちらも携わってたってことで、ね、何かその F1 との違いってありましたか。そこは大きく違って、うん、量産車だから普通の乗用車に、うん、を作るときは、はい、もう決まった部材を組み合わせて作るしかないんですよね、はい、でも F1 は、うん、特にコンペティションしてるときは何でもあり、もしプラチナ入れて早くなるんだったら、うん、プラチナいくらでもぶち込んでいいよっていう、そういう世界です。試しちゃう、はい、チーム内の誰かがその露店に下ろしてるってことですか。まあそうだ、今回稼ぎにね、いいんですかね。いいんじゃない。愛すべきフェラーリですからそうです。結構な量があるから、まあ、あると思いますよ。大島さんに伺いたいと思いますけれども、大島さん、はい、全24戦の中で気象的に気になるグランプリありますか。中国グランプリ4月の21日が決勝かな、その4月あたりは中国春黄砂が飛ぶ時期で、それ静かにも黄砂来るでしょ。あ、そうですよね、まあ、でも距離的なことで言うと、まあ、日本も心配ですし、あと去年かなり多かったので、もう都市部かなり大きな影響出てたので、そういう意味では、まあ、日本も飛ぶんですけど、レースに大きな影響はそんなにないかな。むしろ花粉症とかの悪化の方が、多分日本グランプリは感染する方非常に厳しいのかなと思いつつ、うん、中国はそういう指定の悪化だったりドライバーの皆さんの健康面でもしかしたら影響があったりするのかな。大島さん、2024年のシーズン注目ポイントどんなところでしょうか。あ、行きたいところじゃなくて、あ、びっくりした。今行きたいところも、はい、行きたいところもどこですか。シンガポール行きたいですね。あ、そう、ね、前回もその公言してなかったじゃないですか。推しのドライバー、はい、推しのチーム、うん、いいじゃん言ってだって、そうだよね、ないわけないじゃん、うん、チームそう、実は大島さん優勝しますよっていうコンストラクターズチャンピオンっていうのを獲得しまして、レッドブルカラーの紺色で来ましたお天気専門チャンネルで思う存分堂々と F1 愛を語る一方、今一旦ここでドライバーに推しはいませんからね自らの推しを決して明かさないという謎のこだわりを貫き通してきました。みんながやっぱりすごい努力の上であそこにいるわけじゃないですか。しかし今回ついに、どうだよね、ないわけないじゃん、うん、それシンガポールでつながってくるんですけど、うん、サインです。あ、やっぱラテンには弱いんだよ。あ、そうなんだ。そうなんですよ。あのハミルトンが加わってサインツが抱かれるとき、マジ？なったじゃん。このニュースはね、めちゃめちゃなりましたっていうか、ね、どんな気持ちで2024年走ったらいいんだろう。そういう意味でもより一層応援したいなっていうふうに、今シーズンはもう公言して応援します。そっか、じゃあフェラーチームはフェラーリ。公言しない、本当ね。あ、そっか、そこなんだ。え、でもルクレールの方がイケメンだとは思うけどな、まあね、顔的には顔じゃない、顔じゃないんだ、はい